先印島は島田町にご案内がありますが、お伝えできなくなって島田駅のために向かいになりますのでご注意ください。島田
今度は347両で13月3日予約となります。一階堂方面、一般のお客様は3番線でお待ちください。三階堂行き3番線10時45分の発車予定です。
注意ください。まもなく1番線より上り列車が発車します。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線停車中の列車は23時